寒。冬はオープンにすると寒いので、革の手袋、これ運転用に使ってます。今日も朝社員を一人迎えに行きます。すげえいいお天気ですね。気持ちがいいお天気です。今日は朝混んでますね。ちょっと遠回りします。朝日がめちゃくちゃ気持ちいいです。今日すげえ爽やかな天気です。いい一日になりそう。冬になると肌がすごい乾燥するんで、逆向けみたいなのがいっぱいこう出てくるんですけど、手袋をガッて入れるときにそれが引っかかってめくれてめちゃめちゃ今痛かったです。痛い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 。気をつけて入れていかないとダメな季節になりましたね。